ああ、ここか。あ、すいません。あ、どうも。今日風強いじゃないですか。だから、多分洗濯物が飛ばされちゃって、これ車道に落ちてたんですけど、多分こちらのお宅の洗濯物だと思うんですよね。はい。あ、分かってますよ。はい。12階ですよね。分かってますよ。はい。気持ち悪い。ちょ、誤解です。誤解します。はい。あ、お姉さん、誤解します。お姉さん、誤解します。あ、いいですよ。チェーンつけてください。大丈夫です。はい。どうぞ。はい。あ、いや、私は、あれなんですよ。風の強い日に、自転車をこぎながら、飛ばされちゃった洗濯物を探して、それを見つけては、その洗濯物を持ち主に届けるっていうのが趣味なんですよ。だから常にリュックの中には風向計と風力計とメジャーが入ってて、それ使って計測して、で大学院まで行って数学を勉強したこの知識を使って計算して、今ここにいます。その正解率なんと驚異の 98%。 1回だけちょっと間違えちゃったことがあって、それが2階から上が メゾネットタイプのマンションだったんですよ。1階違くて2階から上が、あれは悔やみましたよ。あれは悔やみましたね。それ どちらにでも警察、ちょっと待ってください。ちょっと落ち着いて冷静だって考えてみたら分かるんですけど、これね、気持ち悪いことを、気持ち悪い道具を使ってされてそうなだけで、実際は親切にされてるだけなんですよ。これ今ウィンウィンの状態なんですよ。